ハムスターのいる生活。頬袋の容量は顔の2から3まで倍。そりゃ顔の形変わりますわ。1日の飲み水量は体重の 10%。小さい体で頑張ってますね。野生下では1日に 20km 近く移動することも。それにしても筋トレやめてもらっていいですか？ひまわりの種は人で言うとポテチと同じ？ひまわりの種食べるの下手くそ？意外にも時速4キロで走れます。にしても回し車の使い方間違ってますよ。皆さんもハムスターと楽しく暮らそう。